アルモスコープチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、なつきです。ひろとです。今回はマスタードから今週の土曜日に発売するウォレットバッグについてご紹介させていただきます。それでは、はい、まず今回発売する、今回マスタードで発売するウォレットバッグについてご紹介させていただきます。まあ、名前の通り、まあ、コンパクトサイズのお財布、ウォレットバッグっていうカテゴライズになるんですけど、まあ、まず、まあ、早速商品の紹介をさせていただければなと思うんですけど、はい、まあ、まずここのメインのポケット、こちらに、携帯電話だったり、タバコ、まあ、あとは小物類、イヤホンだったりが、まあ、鍵だったりがこう入るような仕様になっております。そうですね、そのぐらいの収納量は、そうですね、収納力も意外にあるので、はい、まあ、ポケットに普段入れる方とかだともうこちらで全て完結するようなものになってます。そして、まあ、一番の特徴とも言えるのがこの外側についているポケットになるんですけど、こちらのポケットに関しては仕切りがついていることで、まあ、カード類だったりお札がこう仕切れるようになってます。で、手前の方に小銭が入るような仕様になっているので、ここ自体をお財布としても使えていただけるようなものになっています。かなり便利だ。そうなんですよね。例えば、まあ、今みたいにこう背負った時にここで支払いとかができちゃうような作りですね。外側にお財布しようなんて、はい、っていう。で、まあ、外側は、まあ、鍵とか小物がこう入るので、はい、まあ、すごく出し入れがしやすいような作りになるかなと思います。じゃあ次にディテールについてご紹介をさせていただきます。はい、今回は2モデル出ているんですけど、はい、まずこちらコーデュラナイロンを使用したモデルと、こちらがホースハイドを使用したモデルになっております。まあ、どちらもブラックのカラーなんですけど、やっぱりレザーのものとナイロンのもので、かなり表情も、そうですね、だいぶ雰囲気が変わってきますね。はい、変わってきますよね。はい、例えばここに今出てる、ちょっと見づらいとは思うんですけど、ここはサングラスをちょうどかける部分になりまして、まあ、結構こうサングラスとかって中とか入れると傷ついたりとかするんですけど、こうかけてた部分をこうサッとこう、そうなんですよ、入れれるっていうのが非常にいいのと、あとこのファスナーが干渉しないようになっている。そうなんですね、このサングラスをかけた時にファスナーが干渉しないような仕様になっているので、結構サングラス自体も傷つかずに、かつ手軽に使っていただけるような、かけていただけるようなものになるかなと思います。で、今回がこのコーデュラなんですけど、ポリフィルエアっていうコーデュラのナイロンを使用していて、はい、その糸がかなり詰まってて、まあ、耐久性だったり防水性も、はい、摩擦強度もあのかなりあるんですけれども、そうそう、水も弾いてくれる。そうなんですよ、防水 でとにかくやっぱり軽いっていうのが非常に特徴的 で、ね、まあ、糸の繊維があの空洞化になってるんで、そうですね、中が空洞になってることで、その分かなり結構タフな上にすごい軽いっていう、ね、結構いいとこ取りな素材になりますよね。はい、でこちらはやっぱマスタードといえばレザーというところで、そうですね、もうだいぶイメージとしてはあります。ありますよね、はい、でこれがホースハイドを使用していて、はい、かなりやっぱりナイロンと比べてインパクトのある、そうですね、より高級感のあるような、そうですね、まあ、よりこう年齢問わず使えるようなものになりますよね。でやっぱりこっちはどっちかというとこうファッション感度の高いようなものになるの で、例えばこうレザージャケットとか合わせたりとか、はい、まあ、そういったまたナイロンとは違ったシーンに使えるようなものになりますね。食事行く時とかには割とこっちのナイロンだともうタフでガシガシ使って、すごいアウトドアとかでも使うものに対して、こっちはより街としてファッションとしても使えるような、もちろんそのどっちでも使っていただくことは全然できるんですけど、よりそれに特化したものたちかなとは思います。で、このコーギラナイロンとこのホースハイドのもの、どちらもここのタグの部分、マスタードのタグの部分は布目のヌメ革を使用したものになっています。なので結構こことかもアクセントに、このサングラスをかける部分がすごいアクセントになりますね。はい、ありますね、はい、またヌメ革を使っている分経年変化っていうのも、そうですね、こっちのコーデュラナイロンの方でもそういう変化を楽しんでいただけるようなものになっています。はい、で、まあ、コーデュラナイロンの方はこちらのベルト部分にもヌメ革を使用しています。はい、で、反対にホースハイドの方だと、こちらも、こちらに関しては同じホースハイドの素材を使っているので、こういった細かい違い、ディティールの違いっていうのを楽しんでいただけるかな、シーンに合わせて選んでいただけるかなと思います。はい、ありがとうございます。はい、結構使い方も幅広いかなと思うんですけど、そうですね、例えば僕がさっきかけたように
前でこうかけていただくのは、まあ、もちろんのこと、逆にこれを後ろに持ってきてもよりこう都会的な雰囲気は出るかな。そうですね、よりシティ感は出るようなデザインになってたり、反対にこれをもうベルトとかも取れちゃうんでちょっと見づらくなっちゃうんですけど、ここで腰に巻いていただく、あーウエストポーチとして、そうなんです、ウエストポーチとして使えるような、でやっぱり腰っていうのが一番こうなんていうんですか、負荷を感じづらい場所、やっぱりここが一番強度がある人間だから、なので腰に巻いていただくとより楽にも使えるかな。そうですね、またちょっとそこで違った、そうですね、結構腰に巻くとおじさんのイメージとかがどうしてもやっぱ出ちゃうと思うんですけど、やっぱり素材感だったりでそういった雰囲気、あとは形もすごいミニマムでコンパクトなんで、形的にもそういった主張が激しくなかったり、はい、よりこうファッション性の高いようなもちろんバッグになってるかなと思います。でやっぱり、こうつける時とかも今の時期だと、まあ、もちろんシャツの上からとか T シャツの上からっていうのはすごいかっこいいかなと思うんですけど、これからはちょっと寒くなってきた時期とかは、例えば僕が今着てるシャツの下にもこれを忍ばせたり、はい、コートの下に忍ばせることもできるので、今は僕みたいにシャツの中に忍ばせるっていう使い方が結構おすすめで、結構か、まあ、もちろんこうシャツに隠れたりもするっていうのもありますし、まあ、こういう紐が見えない分よりこう上品にも見えたり、そうですね、綺麗に見えたりするかなと思います。なので例えば、まあ、アナハイムとか着られる方とかだとアナハイムの中に、このままつけてもらって、でそれこそ寒くなってきたりしたらアナハイムのボタンとか止めていただいても、コートとかも止めていただいても全然使えちゃったり、はい、とにかくあんま幅もボリュームも抑えられてるので、すごい使いやすいような仕様になってるかなと思います。この細さも、そこまでやっぱ太くなるという細さですね、そこまで干渉がしないんで、そうですね、いいですね、インナーには着てて、はい、ということで今回はマスタードから新しく、入会いたしますウォレットバッグについてご紹介になりました、はい、商品に関するご質問はインスタグラムに DM したり、我々の E メールアドレスでしたり、はい、YouTube のコメント欄でもお受けいたしますので、ぜひぜひお待ちしております。はい、どしどしお願いいたします、はい、それではチャンネル登録、高評価、コメント、どしどしお待ちしております。お待ちしております。それでは